にちは、空海小森です。まだまだ暑いですね。こんな日は家に帰って冷たいビールでもキュッと一杯いただきたいですね。今日紹介するのはそんなビールのあて、お酒のあてにぴったりな揚げナスの生姜醤油がけを紹介してあります。揚げナスなんですけど、揚げてはいるんですけど、その後に湯引きするものですから、あっさりいただけるかと思います。それでは皆さんどうぞ。